ょっとしてばあさんがそよ風村の村長か？あんたたちは誰だい？ばあさんがつば九郎商会に依頼をしたんだよな。うん？ああ。でもどうしようかね。なんだって？ダメだダメだ。わかったわかった。魔物たちを退治してきてくれないかい？急いで追いかければ間に合うと思うよ。はい、行こうぜ。あれがおしとやかなお嬢さんか？はあ！ちょっと待て、まさか！うん？あ、クーだ！うわあ、クロエじゃねえか！あれ、どうしてここに？村長のばあさんの依頼を受けてきただけだ。ふーん、で、どうするの？ふざけんな！やった！同じ依頼なんだし、しょうがないよね。あの、物は相談なんですけど、この依頼はあなたに譲ります。その代わり、俺の一人負けじゃねえか！なんで黙ってるんだ？お前まさか！この俺様をあんな小娘に。もういい。さっさとつば九郎商会へ戻るぞ。ん？つば九郎商会？何それ？あ？もしかしてお金を稼ぐ方法を独り占めしてたのね。ずるいわ。クロエも行く。絶対にダメだ。ねえクー、一緒に行っちゃダメ。ね。くそー、本当につば九郎商会までだぜ。わかったな。イエーイ、それじゃ出発。なあ
やはよはは、やよはあらあら、お嬢さんも一緒じゃないかい。もちろんだ。俺たちは一刻も早く戻らなくちゃならないんでな。どうしたもんかね。解決してほしいことがもう一つあるんだよ。もしこの頼みもうまく解決してくれたら。マジか。そういうことならやらない理由はないな。それじゃあ下に見える牧場の主人を訪ねておくれ。よや。うわ、証拠りもなくまた来やがったな。おいおい、ちょっと待て、落ち着けって。おっと、そうなのか。なんでそんなに怒ってるんですか。いや、それがだな、よそからやってきた連中が乱暴を働きやがったんだ。ルパカが何匹か逃げてしまったんだよ。私たちがお手伝いします。は？どうしてお前が決めるんだよ。え？どの道やるつもりだったんでしょ。それはそうだけどよ。くそ。あんたたちが手伝ってくれるならなんとかなりそうだな。うん、やだ。ありがとう。ルパカをなんとか連れ戻しただけだろ。さっきのよそ者がやったことに比べたらはるかにマシだ。Yeah!
腰が。おい、大丈夫か？箱を移していたら腰を痛めてしまったんだ。腰が痛いなら家で休んだらいいじゃねえか。また腰が。大丈夫か？あそこにいるブクブク太ったやつらが見えるか？うわ、完全に魔物じゃねえか。あいつらが盗み食いしやがったんだよ。あれを退治してくれってことだよな。このままじゃ我々は飢え死にしてしまう。あいつらを退治してくれ。行こうぜ。はあ、よよ、ありがとう。いいってことよ。早く腰が良くなるといいな。助けて。おおい、どうしたんだ。落ち着けって。あの悪魔のような姿、唇を舐め回す舌、なんだって。そんな化け物みたいなやつが。どうか助けてください。この怯え方、普通じゃねえぜ。知らないんですか、ブルロップですよ。ブルロップだと？私の目の届かないところに追い払ってください。きへへ、あっち行き。おら、行こうぜ。言われた通り蹴っ飛ばしてきてやったぜ。はあ、ありがとうございます。まだ少し不安ですけど。よし、つばくろ商会に戻ろうぜ。私もクロエも一緒に。助けて、
魔物だ！なんだ？何が起きた？あっちから聞こえてきたわ。どうやら兄貴が魔物に襲われたみたいなんだ。兄貴？俺の兄貴の声だ。驚いただけだ。一体何が起きたんだ？突然地下水路に魔物が現れたんだ。大変なことになるぞ。どうしよう。本当にそんなことになったら。水路の魔物を倒してくれないか。やれやれ、また事件に巻き込まれた気がするぜ。でも見て見ぬふりはできないわ。クロエはここで外へ出ようとする魔物を倒してくれ。わあ、さすがくん、かっこいい。さっき魔物たちと戦った時、いつもと少し違わなかったか。どうやら武器を見直した方が良さそうだな。こんなこともあろうかと、木の力が込められた武器を用意しておいたぜ。さあ、このクー様に抜かりはないぜ。
ここがエスタバニアの地下水路か。とりあえず奥に行ってみるか。十分だな。この感じ。もう少し奥の方を調べる必要がありそうだ。おいおい、優しく丁重に扱って差し上げろよ。お偉い身分の方なんだからな。お前たちは何者だ。国王をさらってただで済むと思うのか。お言葉ですが陛下、御身の心配をされた方がよろしいのでは。待て、やいやい、動くな。なんだ、一体どこから現れた。おい、やめろ。
だな。どうして何の反応もないんだ。うげっ、よし、うっ、くそ。まあいいだろう。だったらこれはどうだ。おりゃ、ありがとうございます。ところで皆さんは。ここを調査してるんだ。そうですか。私はエスタバニアの王様だろ。エスタバニアの王、ルスランと申します。すぐに城へ戻らなければ。一人で帰れるのか。それは俺たちがついて行ってやるよ。ですが。まあそうだよな。そう簡単に信じられるわけねえよな。そのつもりならとっくにやっていたと思わないか。確かに。早く決めた方がいいぜ。わかりました。よろしくお願いします。それじゃ出発しようぜ。待ってください。そちらは遠回りです。こちらに秘密の通路があります。わかった。なら先頭に立って案内してくれ。魔物です。よし、俺たちに任せろ。よっ、気をつけてください。はあ？秘密の通路にそんなもんを仕掛けてるのか？注意して通り抜けるしかありません。はあ？
どくせえな。床をよく見て移動してください。抜け方さえ知っていればここを通る方が絶対に早いです。この通路は城に直接つながっています。わかった。それじゃあ急いでここを抜けようぜ。この先も罠があるんだったら今のうちに行ってくれ。ご安心を。罠はこれで最後です。本当か。それじゃあ行こうぜ。陛下がいなくなるまで誰も気づかなかったのですか。私が城を留守にしなければ一刻も早く陛下を見つけるのです。エデリアン、ルスラン、いえ陛下、国王陛下を安全な場所に移しこの者たちを捕らえろ。はっ。この者たちは私を賊から助け出してくれたんです。仰せのままに。うおー、マジで王様だったんだな。こう見えても王なんです。よし、それじゃあ今度は俺たちの話を聞いてくれ。